Doji, 来たよ。わざわざ呼び出すなんてどうしたの？すまんな、先生。教室やとちいと恥ずかしゅうてな。今日は随分と出色だね。アホんだら。わしかてそういう時もあるわい。まあええわ。先生もこの学校でもう半年以上やな。もうそんなになるんだ。当時と健介がいたおかげで楽しかったよ。先生もいろいろ大変やったやろ。世界を守るなんちゅう重たいもんしょわされて、学校もろくに来れへんし、好きなこともでけへん。おまけに命がけで戦おうとっても誰かに恨まれよるしな。当時にも恨まれたね。まあそれは置いといて。けどほんま先生は苦労の指導士やな。当時の話を聞いてると僕って随分かわいそうな気がすんな。なあ、そんなしんどい目に遭うても今でもエヴァーのパイロット続けとるんはなんでや。大変じゃなかったとは言わない。したくないことを命令されたことだってある。でも大事にしたいものがあるから、自分にしか守れないものがあるから僕は戦ってるんだと思う。うまく話せないし、カッコつけてるように聞こえるかもしれないけど、わしの妹な、今度別の病院に移れそうなんや。もっと設備のええしっかりしたとこに。ごめん、僕さえあの時もっとしっかりしていれば。もうええって。先生のせいやないんはわしも分かっとる。でもほんまにええんやて。もしかすると妹さんのこと以外に何か悩みでもあるんじゃないの？いや、しょうもないことや。先生と話しとるうちに忘れてもうた。何かあるなら相談してよ。僕で役に立つかどうかは分からないけど。おおきにな。でもほんま大丈夫やさかい。分かった。あ、僕そろそろ行かなきゃ。当時はわしはもうちっと風に当たってく。ほなな先生。うん、またね。守らなあかんもんがあって、その力が手に入るんや。わしも覚悟せなあかんな。葛城さんさ、出頭しました。エヴァンゲリオン3号機が北米支部からネルフ本部に移管されることが決定した。何ですって？あれは米国が自分で組み上げるって。4号機の起動実験すら手間取る無能者どもだ。2機あっても扱いきれまい。パイロットはどうなります？フィフスチルドレンが発見されたとは聞いていませんが。現在手配中だ。そんな、まだ聞いていません。どうせすぐにわかることだ。3号機およびパイロットが到着次第起動実験を行う。準備をしておきたまえ。パイロットのデータがなければ3号機の正確なセッティングは行えません。命令は以上だ。下がりたまえ。しかし機体を開墾し、各部のチェックと調整だけでも2週間は。リツコ、葛城、赤城の両名下がります。美里、どうしておとなしく引き下がるのよ。落ち着きなさいよリツコ。あそこで食い下がったって司令が話してくれるわけないでしょ。あなたおかしいと思わないの？3号機遺憾もそのパイロットのこともあまりに急すぎる話よ。それは認めるわ。リツコですら知らなかったみたいだものね。機体はまだしもパイロットのことすら一切相談なしだなんて。仕方ないわね。頼りたくはないんだけど、あいつの手を借りるか。おはよう、シンジ君。おはようございます。アスカもおはよう。おはよう。今日から新学期が始まります。
セカンドインパクトの悲劇から早15年目の歳月が流れました。犠牲になった人々も数多くいました。それでも生き残った人々は復興のため精一杯働いて。おはよう、シンジ君。お休みはどうだった？今日からまた勉強に部活動に。明けは疲れが一気に出るわね。そうだよね。最近ずっと疲労が溜まってる気がする。なんだかその言い方年寄り臭いわよ、楓。でも楓の言うこともわかる。通常の業務以外にチルドレンの教育もやんなきゃなんないんだから。それが面白いんじゃない。そういえばチルドレンのこと、シンジ君って可愛いよね。まあね、出来悪い弟みたいっていうか、どちらかというとリスかウサギみたいな感じだと思うけど。小動物かい。でも彼って碇司令の息子なんだよね。じゃあシンジ君と結婚したら碇司令がお父さんになるんだよね。ひょっとすると玉の輿？司令をお父さんって呼ぶのはちょっと想像したくないな。私、シンジ君と結婚したら幸せになれるのかしら。あんた何を唐突に。キャー、美人教師と教え子の越えてはいけない壁を越えた禁断の愛ね。いけないわ、いけないわ。教師じゃないじゃん。そら教科は教えてるけどさ。君いつからそこにいたの？その、楓さんのひょっとすると玉の腰あたりか。あらあら、立ち聞きするつもりじゃなかったんです。リツコさんが皆さんを呼んでるってただそれを伝えに来ただけで。そうなんだ。なら行かなきゃね。そうね、赤木博士に怒られたくはないし。じゃあね、シンジ君。何話してたんだろう。松代、こんなところにもネルフの基地があったんですね。本部では扱えない大型の火器や爆発物の試験用設備よ。初号機を使って何か実験をするんですか？今回シンジ君に来てもらったのは3号機の起動テストに立ち会ってもらうため。3号機ですか？ええ、ネルフ北米支部から急遽移管されたの。準備を急ぎすぎなのが少し不安ね。それにパイロットは。お、センスやないか。え、当時なんでここに？それにそのか、何の因果か知らんけど、わしもエヴァのパイロットに選ばれてもうてな。鈴原杜氏君、起動実験は間もなくだ。さあこっちへ。そういうことやから、また後でな。杜氏が3号機のパイロットなんですね。そうよ、私たちも知ったのは最近なんだけどね。どうして急に3号機が本部に移管されたのか、それもわからない。しかも3号機は初の起動試験よ。起動がうまくいかないならまだいい。可能性は低いけれど、今回の起動試験は無茶だと司令にも進言したわ。でも聞いてはもらえなかった。もし万が一の時彼を救えるのはシンジ君、あなたと初号機だけなの。わかりました。
その時は僕が当時を助けます。3号機第二次コンタクトを開始。栄転神経接続。落ち着いて精神を集中させて。お、いえ、はい、わかりました。シンクロ率上がらないわね。極度の緊張状態によるストレスが原因と考えられます。あまり硬くならないで。は、はい、でもなんや、あ、違う、何か難しいですね。無理に標準語を話そうとしてるから悪いんじゃないの。鈴原君、いつも通りに話すようにしてちょうだい。了解。なんや、標準語やないとあかんのかと思うてましたわ。本来ならそうなんだけどね。マヤ。はい、コアシステムに関西弁の差分パッチを当てます。脳波正常域に回復。シンクロ率上昇、起動可能です。無事に行きそうね。まだまだ油断はできないわよ。一人でおるとなんや、いろいろと思い出してしまうな。ケンスケ、今どこで何しとるんやろ。委員長、わしがパイロットになった言うたらどないな顔するかな。おかんがおらんなって、おとんもおじいも家に寄りつかんなって、わしにはあいつしか、妹しかおれへん思ってた。エヴァを初めて見たんはあいつが怪我した時、あん時やったな。ほんまにあん時はエヴァが憎らしかった。妹を怪我させたエヴァに妹を治すために乗るっちゅうのはね、おかしないか。この世界自体がおかしいんかもしれん。そしたら全部壊してしもた方が。あかん、わし何や、変なこと考えとる。アホちゃうか。な、何や。パイロットの精神パルスの異常。神経パルス全回路から逆流します。何や、うわっ、こっち来んな、来んな。エントリープラグを強制排出。救護班はパイロットの救護に。プラグの強制排出シーケンス作動不能。まずい、暴走。3号機付近の人員は直ちに退避。新宿を呼び出すわ。3号機の高速具破断します。シンジ君、聞いてる？ミサトさん、今の警報は。3号機が起動テスト中に暴走したわ。止めなければパイロットが危険なの。急いで初号機を出して。わかりました。目標は起動テスト中に暴走したエヴァ3号機。こちらからモニターできないためパイロットの状況は不明よ。外部電源はすでにカットされている。内蔵電池が切れるまで3号機の行動を阻止して時間を稼いで。こちらからの攻撃はパイロットを負傷させる恐れがある。極力攻撃は慎んで防御に徹し、時間切れを待てってことね。新宿の能力次第は3号機の攻撃をかわしきることが可能でしょう。シンジ君、3号機の動きをよく見て。下手に攻撃をかけると当時君が危険にさらされるわ。了解。当時僕だ、イカリシンジさん。今助けるから、僕は助けるから。当時何とか言ってよ。パイロットの意識が失われている可能性があるわ。今は3号機の行動を阻止することだけを考えて。エヴァ、所定の位置に着きました。初号機の指揮をお願いします。今は守りに徹して。了解、ミサトさん。初号機損傷発生。初号機の指揮をお願いします。今は守りに徹して。了解、やります。
損傷発生。初号機の指揮をお願いします。今は守りに徹して。了解。初号機、初号機の指揮をお願いします。今は守りに徹。初号機の指揮をお願いします。今は守りに徹して。初号機の指揮をお願いします。今は守りに徹して。3号機停止。初号機3号機ともに致命的な損傷を認めず。止まった、やっと。シンジ君、よくやったわ。救護班、直ちに3号機パイロットの救出に当たって。当時目を開けてよ。僕だ、シンジだよ。また後でって言ったじゃないか。少しでいいから、ねえ、答えてよ。なんや、えらいしくじってもうた。無理しなくていいから、もう喋らなくていいから。シンジ君、3号機パイロットは治療のため近くの病院へ搬送します。あなたには彼への付き添いを命令します。わかりました、ありがとう、美里さん。ああ、リツコ、私トウジ君の状態が気になってね。かなりの重症ね。パイロットとして復帰できるか微妙なところ。シンジ君はどうしてる？トウジ君につきっきり。離れるのが怖いのか、接着したみたいにそばから離れようとしないわ。大切な親友だもんね。カツラギ、大変だったそうだな。ああ、買い出し済んだらすぐ戻るわ。じゃあね。カジ君、呼んだのは他でもないわ。その顔じゃ、よりを戻そうってわけじゃなさそうだな。今日は軽口はなしよ。ネルフ、いえ、イカリ司令とゼーレは一体何を企んでいるの？あなたなら知っているはずよ。勘弁してくれ。どうして俺がそんなことを知っていると思う？ごまかさないで。知っていても話せないことはある。それにやたらと首を突っ込むのは火傷のもと。そうなんだろ。特殊監査部と内務省調査部を兼ねているあんたが言うべきセリフじゃないわね。いいから知っていることを教えなさい。この件で俺が知っているのは、3号機遺憾が碇司令の強い要請によるものだということくらいさ。何ですって？エヴァを日本ネルフ本部に集めようとしているようだな。4機のエヴァか。いえ、ひょっとすると5機目もかしら。一体何を企んでいるの？いずれにしろネルフもゼーレもエヴァを中心に動いてるってことか。ゼーレとの対立を深めていくゲンドウ。ゲンドウへの不信を募らせるシンジ。ジオフロントを襲う最強の使徒。仲間を、旧友を、そして信じる者を守るため、シンジは初号機に乗り込む。次回、イカリシンジ育成計画第20話、守りたいから。目いっぱいサービスしちゃうわよ。